一緒に寝よう。久しぶりに会う彼女は小顔になっていて、若々しく、しかも美人に見える。結婚していて出産も済ませたはず。そんな彼女が僕に詰め寄る。どうしてそうなるの？はっきりしなさいよ。腰のあたりで押してくる。僕の背後は壁。もう交代できない。そうこうするうち、何やら腰のあたりがだんだん気持ちよくなってきた。そこで時空が歪む。僕たちは仲良し三人組。遊んでいた彼と彼女が布団の中に入ってしまった。彼女を挟むように隣に寝たら面白かろう。僕も布団に入ろうとすると、それは女装した彼。その隣に寝ているのは元上司の男。後で考えたらすでに亡くなった人だった。彼女はどこへ行ってしまったんだ？なんだ、僕の布団の中にいる。なんだ、好都合じゃないか。僕は僕の布団の中の彼女の隣に飛び込む。